朝に最適な目覚めのヨガのクラスを始めます。インストラクターのまひろです。お願いします。新鮮な呼吸を取り込みながら体を伸ばすことによってポジティブなエネルギーを満たした体で一日をスタートしましょう。まずは呼吸を整えていきます。しっかりと座れる位置にお尻の位置を整えて、肩の力を楽にして座ります。不安がなければ優しくまぶたを閉じて、鼻から気持ちよく息を吸い込んだり、鼻から重たい感覚を吐き出したりしながら、目覚めたばかりの体の中の気の流れを整えていきます。頭の上には昇りゆく太陽を思い描いて、その美しい光や新鮮なエネルギーを体内へと取り込むように息を吸い込みます。吐いていく呼吸は体の重たさやまどろんでいる感覚もゆったりと流し出していきます。一呼吸するたびに体の中の細胞を一つ一つが目覚め、新しい気で満たされていきます。体の中にポジティブなエネルギーを満たしていくように、呼吸に合わせながら動いていきます。吸い込む呼吸で両手を横から頭上へ合掌します。吐き出す呼吸は合掌した手を胸の前に下ろしていきます。今の動きを逆回りでも行います。吸いながら合掌の手を頭上へ、吐きながら両手を横からふわりと下ろしていきます。吸いながら頭上にある太陽に向かって手を伸ばすような気持ちで、吐きながらその光のエネルギーを胸元へ注ぐように合掌を下ろしていきます。反対回りの時は、植物が芽吹いて太陽へと伸びていくような思いで合掌を頭上へ、吐きながら花びらが大きく開くように両手を横から下ろしていきます。もう一度同じ動きです。吸って吐きながら合掌の手を胸の前へと下ろしていきます。手が下りてきたら肩の力を楽に指を組んで一度吸います。吐く息で背面を伸ばします。腰や背中を丸めて、組んだ手を前遠くへ押し出したところで肩の力を緩めて呼吸を整えます。体の中の重たさ、まだ眠たいという感覚も背中から全部吐き出す呼吸で流し出します。お腹がペタンコになるように息を吐き切ったら、吸い気で空に向かって伸び上がります。吐きながら両手を横からふわりと下ろしていきます。手が下りたところで一息ついたら四つん這いの姿勢になります。両手は肩の下に指をしっかりと広げます。足は骨盤の真下に膝がきます。猫のポーズで背骨を大きく動かします。吸い気、お尻をめくり上げるようにしながらお腹を伸ばし、胸を広げて首を長くして空を眺めます。首を楽にして、吐きながら尻尾を中にしまうように、背中を丸めて頭も中にしまうようにして、おへそを覗き込みます。繰り返しましょう。吸いながら猫が気持ちよく伸びをするように空に向かって伸びていきます。
吐いていくときは腰や背中、首の後ろに日の光をたっぷりと浴びるような気持ちで、呼吸に合わせて繰り返しながら、体の真ん中で最も大きな気の通り道である背骨を動かしていきます。自律神経の働きが整い、一日を快適に過ごせるようになります。肩や奥歯が力むことなく、まるで背骨に風が通るように呼吸ができているかどうかに意識を向けます。キリのいいところで自然な四つん這いに戻ったら、この姿勢からねじる動きもします。左の腕を折り曲げて胸の下に下ろしたら、一度吸います。吐きながら腕を横に滑らせるようにしながら、肩、頭と下ろして、目線は空の方向へと向けます。吐く息でお腹がぺたんこにしぼみ、吸い気ではお腹が柔らかく膨らんでいきます。朝はデトックスに最適な時間帯と言われますが、ねじるポーズで腰回り、お腹を刺激しながら呼吸をすることによって、デトックスをより促していきます。顔の横の手で床を押さえながら、四つん這いの姿勢に戻ります。手がついたところでわーっと一息つきます。今度は右の腕を胸の下に置いて吸います。吐きながら腕を横に滑らせ、肩、頭を下ろして、またお腹が膨らんだりしぼんだりするように呼吸を整えます。さらに深くねじりたい場合は、顔の横の手で床を真下に押し下げようとすると、深くねじることができます。決して無理をせずに、気持ちがいいと感じるところでとどまります。呼吸を自然に続けながら、左の手で床を押さえて戻ります。もう一度ふわーっと一息ついたら、今度は全身を伸ばしていきます。もう一度手のひらが肩の下にしっかりとついていることを確認して、つま先を立てます。気持ちよく息を吸って、吐きながらお尻を持ち上げて、脇の下をぐーんと伸ばして、目線は足元へ向けます。呼吸を続けましょう。下向きの犬のポーズ。目覚めた犬がぐーんと伸びをするように脇の下を伸ばし、お尻の真ん中からは尻尾をピンと立てるようなイメージで、お尻の骨、座骨をツンと突き出します。目覚めたばかりの体は少し硬く感じることもありますので、膝を伸ばそうとするときつい場合は、膝が緩んでいたり、かかとが浮いてしまっても構いません。今日の体にとって、足の後ろ側が気持ちよく伸びると感じるところまで、膝を伸ばそうとしてください。体中がよく伸び、全身へ血液が巡っていくような感覚を味わえたら、膝を下ろします。両方のお尻をつけて座りましょう。左の足を横へ伸ばし、右の足は体のそばへ引き寄せます。さらに伸びている方の足をお尻の後ろ側へ曲げます。胸を開き、体側を伸ばす鳩のポーズを行います。後ろの足先を持って、
足先を腕の内側にかけます。もしこの足をかけておくのがやりにくいと感じる場合は、足は下ろしたままにしていただいても結構です。胸いっぱいに息を入れるように吸いながら両手を広げます。吐きながら体を軽く左に傾け、指を組んだら吸い気でさらに胸を広げ、右斜め上を眺めながら呼吸を整えます。もし足を下ろしている場合には、頭の後ろで手を組んで胸を張ろうと姿勢を保つだけでも十分に効果が得られます。大きく広げた胸の中にポジティブなエネルギーを満たし、体側をぐーんと伸ばすことで体の中の体温が少し上がり、やる気が満ちていきます。顔を正面に戻しながら吸い気で両手を広げます。呼吸を整えるように手足を下ろします。膝を閉じたら足先の向きを反対側へ入れ替えます。膝と膝とを左右に大きく広げた状態で座り、もし足先を腕にかけることが可能であればかけてください。この姿勢が快適でないと感じる場合は無理に足をかける必要はありません。また胸にたっぷりと新鮮なエネルギーを取り込むように吸いながら両手を上げます。吐く息で軽く右に傾いて指を組み、さらに吸い気で左斜め上を眺めながら呼吸を整えます。胸の内側にある窓を大きく開け放って、新鮮な風を取り込んでいくかのように呼吸を繰り返します。見上げた先には昇りゆく太陽を思い描いて、その温かなエネルギーも胸の中へと満ちていきます。目線を正面に戻しながら吸って両手を広げます。呼吸を整えながら手足を下ろして、最初と同じように足を組んだ姿勢で座ります。手を落ち着くところに置いて、腰をどっしりと安定させ、肩もリラックスした姿勢で呼吸を整えます。ヨガを始める前と比べると体が温かく感じたり、体全体が目覚めている感覚があるかと思います。ゆっくりと呼吸をすることで自律神経の働きが整い、一日をポジティブに過ごすことができます。気持ちのいい体と呼吸とで、今日一日が素晴らしい一日になりますように。これで目覚めのヨガのクラスを終わります。ありがとうございました。